成果を出したいと思います。この場所はこんにちは、今日はゴキブリさん部屋だよ。みちゃさんめっちゃ高くて、せーの、爆音。今ここ多分ね、あの CM 提供、ね、提供してる。今からガールズトーク行きます。頑張ります。いらっしゃい。はーい、ガールズトーク。ちょっとこの衣装だと、あ、ここマイクで切ったよ。何ですか？ペロペロして、ここマイク、どうせ押されないで、おい、どうせ押されないで、すごいテンション上がったらなんかマイク当たって切れた。舐めて舐めて直して、初披露終わりました。よかった。おいおい言ってくれた。ね。あ、ごめん。どうだったかな。みなしみかな。この衣装で踊るのも緊張したなんか。あ、ごめん。どうでしたか新曲を。いや、なんか結構最初からおいとかやってくれて、ね、とても嬉しかったです。頑張ります。それでは以上、広沢舞と諸星あずなとおまけでした。バイバーイ。爆音。あ、なぎちゃんだ。声かけられました。なぎさちゃん、待ち中ですか？私は次のコントパートに出るので。あ、一緒です。あ、出んだ。出る。出ます。なんか、はい、私結構仕切りなので、はい、コント仕切る感じだ、なぎちゃんで。私が多分詰まったら、はい、バー場内がシーンってしちゃうから。しかも今日お姉ちゃんも見に来てて、初日ですね。まあ、呼んだことを激しく後悔してもう間もなくですね。はい、めいちゃんにいっぱい下ネタガンガン振るしまも。今はライブは6月21日一部のちょうど中盤中盤だね。もう新しいツンツベ T シャツに着替えてます。よろしく協力してきます。バイバーイ。あ、君が違うね。カメピー、嬉しいね。その喜びをちょっとおたげで表してくださいよ。あれれ、あれバレてる。爆音。お疲れ様でした。終わったぜ。まだまだ終わらないので、このまま突っ走って頑張ります。おー、ごめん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 、ほんとごめん。チャオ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 。なんかこんな最後に掲げてくれて嬉しかった、本当に。なんか下で上がっちゃうのが嫌です。向こうやん。あ、私向こうやんだから。そっか、そっか。頑張ります。楽しかった、ありがとうございます。すいません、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 すい
い、ですね、今日はすごく楽しくて、初めて初日なのでちょっとドキドキしてたんですけど、あ、ちょっと今喋ってますね。初日だったからドキドキしてたんですけど、無事に終わって楽しかったです。すげー曇ってんだけど、あの人すげー曇ってるよ、あの人。爆音、2日目です。2日目、いや、やっぱ雨で太陽は照ってないけど、私にはアズニャンとアリちゃんが眩しい。そんなことないよ、カオタも眩しいよ。カメラ NG で爆音頑張ってきます。バタバタだけど頑張っていくぜ、イエーイ。何言ってるか分かんない。バタバタだから行ってきます。なんともうすでにちょっと押していて、キャストももう10分20分でバタバタしながらね、今準備してるんですけども、そう、朝からガンガン踊ったので発揮したいと思いますので、はい、頑張ります。3曲終わりまして、この出番は次は MC の後なので着替えます。オープニング終わりました。ちょっと別に私の出番はウィンターロマンスなんですけど、今回ウィンターロマンスなんとピアノバージョンでお届けしています。なのですごく自分の声が分かりやすいので、すごく緊張しています。ちょっとまだまだこれから出番もたくさんあるし、最後まで突っ走っていきたいと思います。イエーイ、頑張るぞ。お弁当覚悟してた。何でした？何でした？チンジャオロース。チンジャオロースでした。やっぱチンジャオロース。お弁当まだ食べれませんけど覚悟しましたっけ。次コントなんでちょっと着替えます。お疲れ様です。今ちょっとこの衣装での新曲披露とミラクルの秘訣が終わりました。あ、すっごい暑いです。爆音、これは誰だ。青島カレンでした。さあ、これは誰だ。これは誰だ。振り向けば今もそこにいる有田リアです。違うか。違う。今日は2日目の今第1部なんですけど、ちょっと疲れました。次はハッピーパンパンだよ。一応頑張りました。汗がやばい。でも僕も頑張りました。ありがとうございました。ありがとうございました。ちょっと水飲もう。爆音爆音。はい、これから2部が始まります。5期生9人で出させてもらいますので、よろしくお願いします。せーの、爆音。最後でーす。いやー、今回リポートを任されたんですけれどもね、てんやわんやでね。てんやわんやだった。いやー、なんかかわいいの来たよ。タイトにきつきつに全部されてたので、これ詰まったよ。泣いても笑っても次がラスト。せんちゃん頑張ろう。ライブのロックオンで首振りすぎてムチムチみたいになってます。ラストです。よー、これの次、あ、ガールズトークメンバーだ。ラジオメンバー。あ、もうなんか今日暑くない？なんかめっちゃ汗かくんやけど、こうでいいかな。爆音、ウォーターのさ、仕事しなきゃ。あ、そうだ。はい、ここで突撃インタビュー、イエーイ。イエーイ。今回諸星あずなさんが、新曲が3月のマンスリーランキング1位だったということで、あ、そうだよ、ソロステージだったじゃん。どうだった？ソロステージどうでしたか？なんか赤い材料も用意してくださって、すごく多いとか言ってくれたりしたんですけど。あ、そうだね、落ち込んでるほどのところがあるですね。最後のアウトロで、ここは煽んなくていいのに煽っちゃって、ステージ上がったんだよね。
したらみんなが、ここはそういうノリじゃないみたいな。あずーちゃん、ステージを行ってきます、行ってきます、バイバイ。かっこいいですよ。バカーン、バカーン。セコさん、超元気もたれ、最後なんか最初、動体が全然良くなくて、めっちゃ好きだったね。ね、今日も良かった。終わりました、お疲れ様です。チェリのことに爆音ありがとうございます。これからちょっとバックステのキャバラバックステージパスで誕生日のステージにやりにちょっとね行きやすいデザインだと思います。ありがとうございます。ハッピーバースデー、すごい感動しました。ありがとうございます。でもいや、やめないよ。やめたらね、復習するからさ。うん、バイバイ。いや、バイバイで帰ってこないの。そうです、帰ってこないの。帰ってこないの、みんな。もういいじゃん、お店予約しとくから。バイバイ。いやいや、おかしいの、打ち上げバックステ待ってんね。大丈夫、バイバイ。イエーイ、終わりました。3公演全部裏切らないです。そしてありがとうございます。いや、感慨深い。いやそれとなんかもう、でも2部を始まる前はちょっときついなって思ってたんですけど、やっぱ違いますね、本番って。全然なんかもう最後めっちゃ楽しかった。超無駄に体大きく動かしてガーンとかぶつかないでしょ。そうでしょ。やっぱいいですね、ライブは楽しい。さ、いい疲労感だよね。いい疲労感、いい疲労感、本当に。いや、もう筋肉痛ですけど、いい疲労感。絶対明日とかボロボロになるけど。超楽しい。スイマの3個やね。途中はちょっと心が弾けましたけど。ね、なんかちょっとハードな感じだったんで、いけるかなって思ったんですけど、始まるとあっという間で、本当に楽しい。やっぱ楽しいなライブって。まだ大阪、名古屋と続きます。ね、ぜひぜひ。この暑い夏を一緒に盛り上げましょう。爆音フライングしてレコ発透明版ツアー東京公演無事終了しました。イエーイ。はい、そしてなんと7月の6日には大阪、そして7月の27日には名古屋にお邪魔します。皆さん楽しみにしててくださいね。